税の増税と社会保障の破壊、雇用の破壊、GDP の推進、そして原発再稼働、さらに沖縄への米軍新基地建設、オスプレイの全国への配備、こういう国民の声に背く暴走政治を次々に続けております。これを阻止していくために皆さんと共に力を合わせて奮闘してまいります。どうかよろしくお願いいたします。さて皆さん、今日安倍政権は平和安全法制整備法案、国際平和支援法、これを今日夕方にも閣議決定を行い、明日は国会に提出する、そして本国会中に成立させる、そのことを目指していると言っております。この法案は平和安全という名前がついていますが、日本の平和、国民の安全とは何の関係もない、関係ないどころか、むしろ全く反対のものであります。戦後日本の歩みを大きく変えて、日本の自衛隊が海外でアメリカと一緒になって戦争する、まさに戦争する国づくり、戦争立法がその本質と言わなければなりません。こうした海外で戦争する国づくりにストップをかけるために、皆さんご一緒に力を合わせていこうではございませんか。この法案は第一に、アメリカがアフガニスタン戦争、イラク戦争のような戦争を始めたら、日本の自衛隊が戦闘地域まで行ってこの戦争に協力する、このようになっております。まさにアメリカの戦争に日本の自衛隊が参加する、巻き込まれる、こういう状態になるわけでございます。そして日本の自衛隊、若者たちが殺されるようになる、これがなんで平和安全でしょうか。日本の若者を戦場に送るな、この声をご一緒に上げていこうではございませんか。この法案は第2に、国際平和協力法 PKO 法の中身を変えまして、イラクやアフガニスタンのような地域で多国籍軍、外国の軍隊と自衛隊が一緒になって安全確保活動、あるいは治安維持活動、こういうものに参加するようになっています。武器の使用も大幅に拡大されてまいります。この治安維持活動、安全確保活動の中では、すでに NATO 諸国では3500名もの戦死者を出しております。日本の自衛隊の若者たちが戦争をする国で血を流し殺されることになる、こういう法案は絶対に許すことはできません。皆さん、この法案は第3には集団的自衛権を容認し、アメリカと一緒になって戦争する、そういう内容になっております。集団的自衛権はこれまで憲法9条の下では許されない、これが歴代の自民党政府の解釈でした。これを今度の法案は変えてしまうわけでございます。日本が武力攻撃を受けなくても、アメリカの軍隊が攻撃を受けたら一緒になって反撃をする、そういう中身になっております。集団的自衛権といっても、日本の国を守るという話では決してないわけです。集団的自衛権というのは、アメリカのベトナム侵略戦争、旧ソ連のアフガニスタン侵略戦争、これらは全て集団的自衛権の名のもとに行われた戦争でした。こういう戦争に日本の自衛隊が直接参加するようになってしまうわけでございます。日本の自衛隊が生まれて60年経ちますが、これまで自衛隊は
一人の戦死者も出していませんし、また一人の外国人も殺していませんでした。それは憲法9条の下で日本の自衛隊は戦争地域には行かない、こういう歯止めがあったからに他なりません。この歯止めをすっかり取り払って戦後の歩みを全部根本から変えて戦争する国に変わってしまう、この道を何としても食い止めるために力を合わせていこうではございませんか。確かにアジアにはさまざまな紛争、緊張の乱れがあります。しかし安倍首相のように何でも軍事で対応する、そうすると軍事対軍事が一層エスカレートして紛争が戦争につながってしまう、その道であることは明らかです。私たち日本共産党は、日本は憲法9条を持つ国として平和の外交戦略を持って紛争があっても戦争にしない、話し合いで解決する、こういう外交戦略を持つべきだ、北東アジア平和協力構想を提案しております。今年は戦後70年、この年が日本が海外で戦争する国になるのではなく、日本が憲法9条をもって世界の平和に貢献する、そういう国になるようお互いに力を尽くしていこうではございませんか。今度のこの法案は、日本が戦争の道を歩むのか平和の道を歩むのか、重大な分かれ道に立たされた法案なのでございます。どうかご家族で、またご近所の方々と一緒にこの法案の中身をよく話し合っていただき、日本が再び戦争する国として歩まないためにお互いに力を合わせていこうではございませんか。このことをお伝えし、この場所での皆さんへの訴えとさせていただきます。どうもご清聴ご協力ありがとうございました。